SNS で相手を検索、予習は常に抜かりなく、友達チョイスは躊躇なく、キャラかぶりは絶対 NG。 揺れるアクセススケールライス、鎖骨のよく出た白い服、迫る夜なら3つの首出せ、首に手首に足の首、タイツのデニール30です、あいつのデニール60です、デニール0な生塩生塩、作り笑顔の常習犯、芸名使いは中2でマスター、脇締め乾杯、グラスはいつも1割、左8度は魔法のアングル、可愛さいつもの2割増し、メニュー差し出す軟骨青筋チラ見せて、あえて開けとく1メーターカラーのマッハでズームイン、リアクション3倍でできる女のさしすせそ、さすが知らなかった、すごいセンスいいですね、そうなんだ、この子はすごく真面目なの、レーテル貼ってライバル足止め、小食な子に見られるよ、事前にたくさん食べておく、その先のパッと作った人工天然キャラクター、あの手こん手で重ねていつだって戦略的芸術的、それが無敵のテクニック、あのテクこんなテク重ねてしたたか鮮やか女の豊かなテクニック、9時を回れば酔い回る、いろんなハードル下がり出す、エンジン全開遠慮なく、ここから本番関ヶ原、目当ての彼にお酒渡す、ちゃっかり隣の席ゲット、イメージチェンジで髪をかき上げ、うなじで不意打ち尿殺ショット、今がしたいならどんな味、果敢に行くなら美味しいよ、関節キスはさりげなくストラテジー、お色直しは作戦タイム、淡いチークでほろ酔いメイク、茶色のアイシャドウで描く谷間、まるで浮き出るトリックアート、あざといタッチは株が暴落できる女は足タッチ、掘りごたつの下隠れてバレずに足タッチ、あえてつけすぎハンドクリームからのごめんもらって、戦略ぶりっ子でモテる女のあいうえをあげない、いらない、動けない、選べない、押せない、撮った写真シェアしよう、連絡先聞き出すこと風のごとし、あとでグループ作るから知りたくない